身の国母レオ・ブライアン、異色の経歴の持ち主だった。国母レオ・ブライアンは小学生時代所属チームではフォワードやって、レイソルのスクールではゴールキーパーをやるという異色の経歴の持ち主です。ちなみにとんでもなく足が速いです。レイソル U18 からいきなりベンフィカだからね。当時からポテンシャルは日本の器じゃなかった。国母ブライアンは本当にフル代表の正ゴールキーパー目指してほしい。レイソルからベンフィカ B ってすげえよな。育成といったらベンフィカかレッドブル系統やな。日本代表までなる選手は基本どのポジでももともとフォワードが多いよね。ちなみに国母のお父様はナイジェリア出身、お母様は日本出身のハーフ、藤田ジョエルチマも全く同じナイジェリアハーフである。ブライアンとチマちゃんのババは共にナイジェリア人。何があってもナイジェリアに渡すんじゃねえぞ。ブライアン早く A 代表に招集しないとナイジェリアに取られるなこれ。同じルーツを持つ二人が今シーズンからチントトロイデンで共演か運命みたいなものやね。名前の漢字似てるなぁと思ってた。国母レオ・ブライアンはアンダーカテゴリーでいいパフォーマンス見せてるからむしろ逆になんでベンフィカのセカンドチームですらベンチ外まで落ちたのか気になるのよな。確かにあのパフォーマンスを維持できていればそこまでの戦力外にはならないはずっていう解釈もできるし。確か年下のポルトガル人ゴールキーパーが台頭したのとアナリストによる昨シーズンのゴール防御率のデータですが国母が悪い方に分類されますね。現地のベンフィカサポ評判もかなり悪いですもんね。やっぱりアンダーカテゴリーとトップチームじゃ全然違うからフェアな評価は難しいですね。シントトロイデンで早く見たい。鈴木ザイオンとどっちが上かねー。